するしない？どうも、ひなたあいこです。今回の麻雀の匠ゲストは白鳥翔プロです。よろしくお願いします。お願いします。ついにやってきましたね、白鳥さん、この麻雀の匠そうですね、はい、あの日本プロ麻雀連盟からは初めて。そうなんです、はい、嬉しい。ぜひ呼んでもらいたいっていうコメントもたくさんあったんですよ。パブリックビューイング会場とかでも M リーグの、はい、はい、あの麻雀の匠出ないんですかって結構言われること多くて嬉しい。日向さん人気者だなって思いました。いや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 、そうかもしれないですねそこ否定するとこやったけどな、普通は。でも実際こうやって思考を全部お伝えするという立場になりましたけれども、はい、白鳥さんの麻雀はジャンプどのようなスタイルなんですか？そうですね、まあ、一応バランス型の対応型っていう感じになるかなとは思います、はい、となるとかなりこの他の3人の速度感だったり手配状況は意識して？相当意識してる方ですね。あの相手と の, その距離感というか、自分の手配と相手の手配の距離感みたいなのをかなり大事にして打ってるかなと思います。では今回それもお話しいただけることが増えるか。そうですね、あの21でよろしければ、はい、頑張ります。いやいやいや、実力ある選手ですね。いえいえ、はい、はい、ではそちらの方もたくさん話していただいて、はい、今日は一日よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。それでは当院局開始してください。よろしくお願いします。お願いします。皆さん手配を開けてください。当院局、白鳥プロはシャーチャースターとドラがローピンです。はい、ハイパイがドラ1枚で自牌が、そうですね、こいつ2つですか。ドラがローピンなんですけど、はい、本一も見える、うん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 、手ですよね。はい、まず今回の手ってどうです？初何あたりって、はい、仕掛けていったり、もう本一一直線に行ったりだったり、方向性、はい、どうしましょう。あの今回赤針のルールなんですけど、はい、Mリーグルール採用しております、はい。これ僕は初は泣きます。あ、1枚目から仕掛けていく、はい、で初泣いたとしたら、初泣いた後に、まあ、地雷が2つあって、まあ、9ピンがあるんですけど、うん、まあ、9ピン切る選択肢を取るんですけど、うんうん、まあ、そうなるとあの白鳥重なった後は本一ヤクヤクとかに、まあ、こっちのウーピンローピンのやつ払っていってドラを出ていってしまうかもしれないけれども、はい、まあ、漫画見えるかもしれないですし、うんうんうん、まあ、ドラ泣いた後にドラ、あ、ごめんなさい、初泣いた後にドラが重なって、うんうん、まあ、そこそこの3900点とかになるかもしれないし。確かに、はい、で、まあ、難が統一なんで守備力も、そうですね、はい、対応もハイパイから対応も可能な手といえば、そうですね、悪くはないですね。悪くはないので、はい、初は仕掛けていきます。はい、では第一質問、はい、これ僕初泣いた後は、うん、おそらくスッチピンは致死しないんですよね。あ、そこの両面地位はないんですか？そうですね、まだここは、ドラ重なりと白鳥重なりを見て、まあ、ここ泣いちゃうともう絶対2000点になっちゃうんで。そうですね、初は泣くけどとりあえずスッチピンは泣かないぐらいのバランスで、うん、多分進行していくと思います。はい、はい、さあまずは第一質問、はいまあこれは単純に9ピンかイーソーか、はい、まあ、どっちか切る。先ほどの理由で白とチンは切らない。そうですね、うん、なんで、まあ、9万取りはそうなんで、はい、まあ、こちらの上手の方に、イーソーの方が安全ということで9ピンから切る。あ、もうスタートのこの第1弾の周りの様子も見て選ぶんですね。そうですね、はい。あら、シムチャが小さから始まりました。始まりましたね結構こういうの気にします？変速艇をやってるかめちゃくちゃ速いかの2択になると思うんですけど、うんうん、まあ、どちらかというと変速艇の時の方が多いんで、圧倒的にハイペアがいいか、うんうんうん、いや、いいことよりも変速艇やってることの方が多いんで、飛ぶ放置ですか？まあ、放置というか、まあ、2打目3打目って見ていって、うん、遅いかどうかを、まあ、見極めていくような感じになるかなと思います。はいはい、さあ次はどうだ。まだ、ね、出てくる牌もないですからね。そうですね、上茶が連想3品ですね。はい、うん、これで自牌が出てきたってことは、う
自敗がそこまで絡まない手なのかなとも思うので、うん、普通の手で速いっていう進行も考えられますよね。ハツが出ました。はい、仕掛けていきます。よかったです。2枚目のなんでね、そうですね、どうするのかといった前にハツが仕掛けられました、はい、そしてねこの孤立牌のイースを切ります。次仕掛けるとなったらマンズ何も切られちゃったよ、書かれちゃったよ気にしますって思います。あ、ちょっと思う。はい、やめんち入ります。そうですね、もう入りますね。これは白鳥が重なる可能性が1枚ずつ切れちゃって、うんうん、また少なくなってきちゃったんで、あのチーします。お、はい、ちょうどタイミング出ました。はい、チーです。あ、ごめんなさいチーです。はい、そして切るのはチュンからいきます。お、これは今直前に切られた牌の方が泣きやすいじゃないですか、うん、相手の手が進んでるんで泣きやすいはずの白の方が、僕は重なりやすいと思ってるので、うん、山にまだ残ってる可能性が高い、はい、そうです。相手に統一で持たれてるケースが少ないと。はい、現状イーシャン点ですけど2000点になるのか。あ、はい、さあリーチが入りました。神茶早かったですね。そうですね、まあ早そうでしたよね、うん、リアンソーの後3品手出しだったので、うん、あとハツと E1 と、うん、はい、ロー1手出しでリーチが入りました。はい、どこまで立ち向かっていくんですかね白鳥さんは。まあこれ1枚切れの自敗は切ります。ハクはポンが入ってなかったので比較的まだ切りやすい牌、はい、まあでも可能性としては何でもあると思うんですが、前に向かっていきます。一応難があるじゃないですか。はい、それも両面両面のイーシャン点。そうですね、もうこの形にした以上ある程度向かっていきます。まだまだ候補もたくさんありますしね。はい、まあきついですよねかなりきついですけど、はい、まあ、このバーソン3品2枚、うん、まあ、今現状、はい、ローマンが現物、うん、で何の2枚も通りそうではある、うん、確かに、はい、ですけど、まあ、2品ぐらいいきます。はい、はい、2チャンスいきました。まずは通った。まだパーソーも行く気があるってことですね。そうですね、この段階で行く気あります、うん、きついなこのゲームは数万2種類になりましたね、うん、内側の濃いめの牌が、はい、うん、どうしますか白鳥さんどうされますか。これ僕は、はい、まだ行きます。お、どちらから行きます。一応、はい、絡みやすいのってローマンギリリーチなんで、うん、やっぱりスチーマンの方が絡みやすいと思うんですよ、はい、ローマンが宣言牌なんでスーマンの方が5、6、6の形で持ってた場合は6を切ってスチーはありますね。もありますし、まあ、スーマンのシャンポンとかも考えられると思うんで、うんうんうん、パーソー一応、はい、E マン切ってて、うん、スーマンは、ローマンが2枚見えてて、チーマンも2枚見えてて、はい、一応、まあ、組み合わせの枚数的には、うん、スチーマンで当たる、あ、ごめんなさい、チーマン関係なかったですね。ローマンが2枚見えてるんで、うんうんうん、スチーマンで当たるケースは、まあ、そこまでないと。で、パーソーはチーソーが1枚しか見えてないんで、パーソーの方が当たりやすいんですけど、うん、スーマンの方が、神ちゃんのリーチの手配に関係してることが多い。だってローマン大事にしてましたもんね。はい、なんで、行くならパーソーから行きたいかなと思います。うんうん、行ってみましょう。行きました。そしてロンの声はありません。そうそう当たんないんですよね、まあ、まあまあまだまだ、はい、通ってない筋の方が多いですからね。ローピンも通った。ドラ通りましたね。そうですね、今回赤が1枚見えてドラは2枚見えました、うん、ただねやっぱね赤ありだと、うん、打点が一気に上がるんでかなり体感されますもんね。あ、いや、そうなんですよ本当にね押し引きはっきりしなきゃいけなくて、はい、結構こういう仕掛けしていくと難しくなっちゃうことが多いんで、普段はあんまりしないことが多いんですけど、それでもさっきのケースは、うん、行きました。
とりあえず初出しかけました、はい、これはさあローワンが3枚見えました。はい、まあこの辺で今度は3層か、はい、そろそろ販売が増えてきました、はい、そうですね、ローピン、ローワン、何もまあ行きやすいか、はい、で、まあ、今打つ牌が数万がワンチャンスになって、はい、3層思いっきりマムスジなんですけど、うん、安牌が今のところ手牌に 1,2,3,4 枚になったことで、うん、まあ相当ここからは折り切れそうかなと、対応できる自信があります、出てきた、はい、ので、はい、まあ、何から打つかなんですけど、うん、今ローマインやローピンを抜いて完全に折りに回ってしまってもいいんですけど、うん、他のこの2人がかなりベタ折り気味なんで、はい、対応してるように見える、はい、見えますので、完全に撤退するだったらローピンかローマンを先に打って難を残すんですけど、うん、まだ粘れるようにここは難を打ちます。あー、なるほど、はい、数字の連続形には触らず、そうですね、そいつの何に手をかけた、まあ、手をかけるとしたらこれもうローマンかローピンになっちゃうんで、そうですよね、そうするともう復活はかなり厳しくて、うん、まあ、脳天としてしまう、必死と、はい、そうですね、ギリギリの高天牌が取れるのであれば取りたいですからね、うん、さあ積もった、次積も500銭ですね。今回はシーソーの赤もドラもない手でしたが、はい、はい、さあでは皆さんの手も確認していきましょう。手牌を開けてください。こんなような感じでした。一応親はイーシャンテン、そして 親はリャンシャンテンですか。あ、リャンシャンテン、はい、下茶がイーシャンテンですか、いいです、ね、はい、はい、の状況でした。うん、対応しながらの進行でしたから、確かにそうですね、まあ、この手はこの手で、まあ、ぐちゃぐちゃなんですけど、うん、まあ、やっぱり注目すべきはチーソーから打ってきたペーチャが次に自敗のなんと、うん、僕が初を仕掛けてから率先してこう白を打ってきたと、うんうん、泣かれてもいいというか重なる前に切ろうという白だったと思うんですけど、はい、やっぱこれ切ってきたことで割と普通めの手で速度が速い手だったんだなっていうのが分かる、うん、ちょっとやる気感じますもんね。めちゃめちゃやる気感じましたねもっと変速手だったらチーソー行って、うんうん、まあ、その後じゃあチュンチャンパイ並んでチート打つだったりとか、うんうん、他の手役だったらピンズ出さないとか ね本一とかだったら遅いかなと思うんですけど、あ、まあ、これは結構速い、もうこの3枚で結構速いサインかなっていう感じがします、ね、おポイントですね。はい、あとは普通にこう上茶からのリーチがね自然に好きにもう内側の牌からいらないの来てましたからね、うん、そうですね、うん、まあしかも、まあ、3ピンとかもね結構真ん中に寄ってる牌で必要な牌なんですけど、うん、まあ、それも出てきたんで、まあ、そこそこ速いかな、まあ、一番速度感感じたのはここなんですけど、そうだったかなと。周りのことをかなり意識されてるのでこれは読みの勉強になりますね。そうですかねまあなんか僕あんまり行かないタイプなんで、はい、基本的に、うん、引き気味ってよく言われるんですけど、まあ、特に赤ありの場合は粘ることが少ないですよ。やっぱ失点した時のリスクがめちゃくちゃでかいんで。確かにそうですね、はい、ではその赤ありのバランスをさらに今後ね、はい、次2曲ですから、はい、頑張ってちょっとトップ取りたいですね伝えていきたいですね、はい、ご視聴ありがとうございました。次回もお楽しみに。